久しぶりにヘリノックス見えへんなヘリノックス久しぶりやな。これ見えへんなあ、俺手袋持ってないぞ。これ熱なんちゃうか。ちょっと取ってんとこ熱なりそうや。手袋忘れた。ほんま忘れ物ばっかりや。うまっ。うまっ。ええ感じちゃう？あ、めっちゃちょうどええ。これめっちゃうまいよこれ。ほらちょうどええよ。ちょうどええ炊き具合。めっちゃうまいからし明太子最高。あ、うまい。うまっ。
ちゃうまそうやな、鶏の足。すげえ、めっちゃうまそう。サーロインもうまそうやな。うわ、いただきます。ああ、ほんま。ああ、熱い。熱い。ああ、熱い。ああ、夜中雨降った。ああ、ピチャピチャ。はい、本日のデザートじゃーんと、今日はね、いつものたこ焼きプチシューがちょっと予約するの忘れとったから1個だけ残ってた本日のケーキっていうのを買いました。美味しそうやね。いただきまーす。
果樹さんの、プチシューロールケーキかな。プチシューが2つ乗っかったロールケーキ。うまそうやね。